はい、皆さんこんにちは。ベーシストのブンです。普段は岡山の秘密基地で初心者の方向けに音楽レッスンをしています。今回はラルクアンシェルの哲也さんの凄さについて僕なりにご紹介したいと思うんですけど、哲也さんのすごいところはベースという地味なイメージのあるポジションを花形に変えたところにあると思います。そもそもベースという楽器は基本としてボーカルほど目立つわけでもなく、ギターほどメロディーを奏でるわけでもなく、ドラムほどリズムを刻む手の動きが分かりやすいわけでもなく、そういう意味で少なからず地味な印象があります。そんな中、哲也さんはメロディックなフレージングを見事に弾きこなして、それでいてしっかりしたリズムも出してて、結果的にすごく目立つと。つまり従来のベースのイメージをぶっ壊して、むしろベースを花形に押し上げた。それがすごいと思います。そんな哲也さんの凄さは個人的には名曲ダイブトゥブルーに凝縮されてると思います。具体的に言うと、フレーズ面での半音関係、左手の高速移動、そしてリズム面ではキレッキレの休符とビートの安定感です。まず半音関係の音階移動なんですけど、簡単に言うとシとドっていう半音関係の2つの音を織り交ぜたフレーズがすごく印象的で、個人的にはダイブトゥーブルーやインジエアーのイントロが特に印象に残ってます。フレーズ面でもう一つ、左手の高速移動なんですけど、ベースという楽器は本来早く弾きたいなら縦の動きをした方が効率的なんです。これは以前このチャンネルの照井さんの回でもご紹介したことなんですけど、ベースをはじめとする弦楽器には異弦同音という特性があって、哲也さんは同じ目的地でもわざわざ遠いところにある方へ横の動きをすることで太く、そしてうねるフレーズを構築します。これが波のテンポならいざ知らず、相当テンポの速い曲でもへっちゃらで横の動きをしまくる。それがすごいと思います。続いてリズム面なんですけど、そもそも哲也さんベースめちゃくちゃうまいです。それがよくわかるのが休符なんです。一般的に休符というのは音を止める、音を消すという作業にはなりますけど、これ決して簡単ではないんです。というのも、音を止めるというのはイコール弦の振動を止めるということになります。で、ベースの弦は太くてその分張力もあるので、音を出した時の振動もなかなか減衰しないんです。つまり音は明確に止めなければならない。そんなシビアな演奏テクニックなのに、それがたとえ速いテンポの曲だとしても哲也さんは確実に休符してくる。それがすごいと思うんですけど、哲也さんはこの休符の使い方も絶妙で、時に大きく、そして時に細かく音を休符させます。それこそダイブトゥーブルーの A メロだと休符を大きく取ることで楽曲に落ち着きをもたらしてますし、ブルーリーアイズのイントロはあのテンポの速さで確実に音を止めてくる。そのキレッキレな休符がすごいと思います。続いてビートの安定感なんですけど、これラルクファンの方ならご存知かもしれませんが、
実はラルクの音源は一時期ドラムの音が小さかったことがあります。それはドラムのユキヒロさんが、自分はドラムが下手だから音を小さくして目立たなくしてほしい、その代わりベースの音を大きくしてほしい、そういう打診をプロデューサーやエンジニアにしていたエピソードに由来するものらしいんですけど、これ言い換えるとドラムの音が小さくてベースの音が大きい状態でもラルクの音楽はリズムがちゃんとしてるっていうことに他ならないわけです。これは哲也さんのリズム感は並大抵のものではないっていうことがよくわかるエピソードだと思います。でもこれ付け加えると、ユキヒロさんは決して下手ではないです。これは言ってしまえばベジータが孫悟空に対してお前にはかなわないって言ってるみたいなもので、これ戦闘力5の村人 A からすればお二方とも神の領域なわけです。第一線で活躍されているバンドというのは、その長い活動期間の中でその音楽性が次第にマニアックになったり先鋭化したりする傾向があります。その中でラルクというバンドはポップさ、聞きやすさみたいなものをずっと保ってます。これは哲也さんがポップなラルク、聞きやすいラルクを手掛けてらっしゃるからだと思うんですけど、それがただのポップな曲にとどまらないのは、その多彩なフレージングによって幾重にも重なるスパイスを加えてるからだと思います。極端に言うとラルクの楽譜を一冊買ってそのベースラインを全て弾けるようになれば、大体の歌物バンドのベースラインは弾けてしまうんじゃないかと、それぐらい多彩なテクニックにあふれています。ちなみにラルク・アンシェルはフランス語で虹ですけど、その多彩なフレージングはまさに虹色なわけです。秘密基地の分でした。